皆さんこんにちは、メイクアップアーティストのチェ日高です。皆様2023年今年もよろしくお願いいたします。はい、それでお待たせしました。今日の動画はですね、こちら、はい、こちらはですね、私の2022年総合のベスコスの商品たちでございます。私のベスコスの選び方っていうのは、2022年に私が個人的に出会って好きになった商品たちなので、その商品の発売日自体が2022年とは限らないです。その前に発売されたものもあるので、はい、あくまでも私的ベスコスになるんですけれども、今年もデパコスプチプラと両方ね発表していきたいなと思います。ちょっとね長くなるので前編後編に分けようかなとは思うんですけれども、最後まで楽しんでいただけると嬉しいです。気になる方はぜひぜひこのままご覧ください。どうぞ。はい、それではチャキチャキいきましょう。はい、まずはねデパコスの下地紹介したいと思います。こちらも予想ついてますね。はい、クレドポーポーテのボワールコレクチュール N プレメイクアップ SPF25 の PA2 プラスある、こちらの下地でございます。確かねアットコスメのベースコースの下地もこれだった気がするんですけれども、うん、やっぱいいよねって思いながら見てました。つけた時のほんのりねブライトアップ感も好きだし、つけ心地もしっとりしてるんだけど、すごくねバランスが良くて、皮脂崩れも乾燥崩れもしにくくて、本当にすごくいい下地だと思います。メイクを落とした後の満足感まで味わわせてくれるような下地だよ。はい、そして下地プチプラはこちらです。はい、セザンヌの UV トーンアップベースピンクですね。SPF50 プラスの PA4 プラスある、こちらの下地選びました。この下地もね上半期特にかな、よく使った下地かなと思う。これだけのプチプラでこの滑らかさ、特に SPF 値が高いのにこの滑らかさとトーンアップ感、ちょっとね青みも出るようなトーンアップ感で透明感欲しい方はいいと思う。この下地も乾燥肌さんとか私ぐらいの年代の方でも使いやすいような下地だと思うので、プチプラでねベース探してる方、まずこれ使ってみてって思う。よかった。そしてファンデーションはいろんな部門で分かれてると思うんだけど、デパコスはねやっぱりこれが良かったです。はい、クレドポーボーテのタンクッションエクラナチュレル、私はオークル10番使ってます。 SPF25 の PA3 プラスある、こちらのクッションファンデーションです。もうこれはね他の動画でももうえらい喋ってるからもうおなじみかなと思うんですけれども、本当につけてるとき綺麗、本当に午後の私好き、撮った後も好きっていう風に思わせてくれて、しかもクッションファンデーションでどえらい高いのにリピしようっていう風に思わせてくれたマジカルなクッションファンデーションでございます。言うことなし。で、このクッションファンデーションを塗布するのにはもちろん他のリキッドファンデーションとかを塗布するときにも大活躍してくれたのがこちらこちらのねアーティスの新しいねブラシなんですよね。ちょっとこれ何番か書いていなくてここに貼っておきますね。このブラシ、うんとね私歯ブラシ型のブラシで、こちらのタイプもう本当にね長年愛用してる。本当にもう何年だろうこれ使ってるのっていうぐらい長い間使ってるんだけど、全然ね洗ってもへたれないし、本当にブラシ寿命としてはとっても長いと思います。でいろんなね形というかこの大きさのものがあるんだけど、私はねオーバル7が一番好きかな。特にすごくしやすいです。うん、でこのね形も私好きなんだけど、こっちの形はよりねこの接地面っていうのが大きくなったので、本当にうわっわっわっむっキュッみたいな感じで仕上がるっていうのもすごくいいところ。ファンデーションとか下地どうしてもねムラになっちゃうとか化粧崩れが気になるっていう方は、もしかしたらねこういうツールを使ってあげるととってもね化粧崩れも防げると思うので、ぜひぜひこのブラシは本当にねメイクの概念を変えてくれるというか、なんて言うんだろうな、本当にめんどくささとか私どうつけてもうまくできないんだよなとかっていう、そういう感じも飛ばしてくれるような素晴らしいブラシだと思ってるので、ぜひぜひ私はねこれ結構好き。うん、そしてプチプラのファンデーション部門は BB 紹介させてください。こちらケイトのザ・ BB カバー&モイストコーティングっていう方ですね。私は EX の2番を使っております。
こちらは化粧下地とファンデーションの効果があるものなんだけれども、これは2022年で使った BB の中で一番良かったんじゃないかなって思います。確かね、もう一つ種類があって、もう一つの方は皮脂崩れに特化してる方だと思うんだけど、私はねこのモイストコーティングの方が好きでしたね。本当に滑らかに肌に馴染んでくれて、カバー力も結構あるのに重たい感じもしなくて、すごくね使い心地いいです。でこの子を塗布するのに、これまたねプチプラのベスコスブラシなんですけれども、こちらロージーローザのマルチブラシだったかな、これ良いです。あのねこんな形でね、ほんとコントアリングのマックとかでもこの形出てると思うんだけど、毛もすごく密集してて、ちょっとねなんか細いから使いづらいかなと思いきや、このね短さとかもとってもいい塩梅でコントロールしやすいから、さささっとこれもね伸ばすことができます。どうしても接地面がさ小さいから、ちょっとアーティスよりは時間かかるかもしれないけど、でも全然問題なく、逆にこういうところをね小回り効かせたいんだよっていう方はもってこいのブラシかなと思うので、うん、ぜひこうやって使ってほしいなって思っているぐらい、とってもいいコンビネーションだと思うし、 BB だった。うん、そしたらコンシーラーなんだけど、2022年はアディクションめちゃくちゃ頑張った年じゃなかったね。ベースメイクもそうだし、アイカラーとかも本当にいいものたくさん出たなっていう風に思ってるんだけど、その中でもこのコンシーラー良かったと思うの。はい、全然読めないんだけど、アディクションのスキンコレクトフィックスコンシーラーです。私はねライトベージュっていうカラーを使っております。これは本当に少量で高発色っていうか高カバーなので、ちょこっとだけでいいコンシーラーです。うん、カバー力がめちゃくちゃあるのに、こういうね繊細な目周りにつけたとしても、年齢肌でもなんか耐えられるというか、小じわがシワシワって見えることもないし、食い込んじゃうっていうことも私の場合はなかったし、とっても良いと思います。これでブライトアップするもよし、同じくらいのコンシーラーのカラーを購入して、本当にシミをねバッと隠すのもいいと思うし、うん、ピタッとフィックスしたらそこでちゃんとねとどまってくれるから、ニキビ隠しとかにもいいと思うし、スポットも広範囲もいけるし、本当に優秀なコンシーラーだと思います。デパコスで言うとディオールのねフォーエバーとかバックステージのコンシーラー私大好きなんだけど、それでもちょっとなんかなって思ってる方良いと思う。ほんでプチプラのコンシーラーはこれやっぱり良かったね。マキアージュのドラマティックコンシーラーの、私はねライトっていうカラーを使っています。ライトじゃなくてねちょっとナチュラルな方も使ってみたいなって思ってるんだけど、この子のカバー力もすごい、本当にねちょこっとだけでここら辺コレクティングできると思います。この子に関してもめちゃくちゃねカバー力高いのに、なんかちょっとモイスト効果というかストレッチ効果っていうのを感じるようなコンシーラーで、こういうね動く、激しく動くようなところでもこうなんか柔らかに馴染んでくれる感じがして、高カバーでいいと思うんだよね。うん、おすすめ。そしたら今年ですね、珍しくコントアリング部門でちょっとね新星が現れまして、下半期のベスコスにも入れたんだけど、やっぱりね年間通しても発売からめちゃくちゃ気に入ってたなって思うのがこちら、 NARS のラグナーブロンジングクリームです。私はね01番っていうカラーを使ってるんだけれども、こちらやっぱりね滑らかですごく塗布しやすいし、私のねここら辺のニキビ跡のテクスチャーを悪目立ちさせることなく、本当に綺麗に肌なじみよく、なんかこうパウダーじゃないからファンデーションのなじみがより良くて、本当に一瞬でふわっと肌に溶け込んでくれるような仕上がりになるっていうのもすごくいいと思う。ちょっとクリームのコントアリング慣れてないよっていう方は、それこそさっきのねロージーローザのブラシとか使ってあげて、範囲をちょっとね一回固定してこうつけてから、下ではなくて上に馴染ませてあげる、スポンジでもいいんだけど、あとはさっきねファンデーションで使ったこういうブラシでさっさっと馴染ませてあげると、本当に綺麗にふわっと
とコントーニングできるのがめちゃくちゃ嬉しいブロンザーです。何回も言ってるんだけど、このカラーは特に本当にねニュートラルなカラーしてるから、ブロンザーとしてだけでなくコントーニングとしても使えるから、ここら辺ねシュッとさせたいっていう方いいと思う。これだって一生使える。そしたらパウダーいきます。デパコスはねちょっと悩んだね。もういろいろあってギリギリまでコスデコットどうしようかとかいろいろ迷ってたんだけど、やっぱりよく使ったし手伸びたのはこれかな。はい、ジバンシーのプリズムリーブルプレストパウダーフェイスパウダーですね。こちらの私は一番のこちらのね青みカラーを愛用しておりました。もう肌綺麗、透明感、ブライトアップもってこいですね。もともとはねルースパウダーの方に先に出会っていて、あちらは本当に比べるとルースパウダーの方がいいんだけど、やっぱり固形の手軽さとか持ち歩きやすさっていうのがあるじゃない。それでパッと手伸ばしてたかなっていう風に思います。うん、上半期とか特にもう人気すぎて全然購入できないパウダーになってたんだけど、本当に人気の理由はあるなっていう風に思ったかな。このパウダーつけてると化粧崩れもしないし、夏結構活躍してくれたし、ナーズのパウダーがなんかいまいちなんだよなとか、ナーズよりももうちょっとシュッとセミマットな感じで透明感も欲しいっていう方おすすめ。はい、そしてパウダープチプラ部門はこちらです。はい、キャンメイクのシルキーモイストパウダー01番です。実はこのパウダーは2021年に発売されたんだよね、確かね。うん、でその時は限定だったんですよ。そうだからなんかベスコスとかに苦渋の決断で入れられなかった記憶があるんですよね。うん、なんだけど皆さんのおいおいこのパウダーは定番化でしょっていう声をちゃんとキャンメイクは聞いてくれて、今年栄えある定番化いたしましたね。私はね01番っていうカラーやっぱり好きですね。もう一つねちょっとねラベンダーっぽいカラーも今発売されていて、そっちもねブライトアップ感が綺麗なんだけど、うん、やっぱりねこのピンクベージュカラーがマルチで使いやすいかなと思います。なんかプチプラといえどやっぱりね入っている量が少なかったりするので、なんかデパコスのパウダーとこう換算すると、うん、そうするとまあまあするかなとは思うんだけど、パウダーってなんか一生使い切れないぐらい入ってたりする場合あるでしょ。でもこれぐらいの少量でいろいろ試したいっていう方にはこのプチプラ価格で切ってくれてるのはありがたいのかなっていう風に思います。うん、よかったです。ぜひぜひ見たら購入して試してほしいなって思うプチプラパウダー、乾燥もしない。はい、そしたらアイブロウ部門行こうと思います。アイブロウデパコス、ちょっとねギリギリまでジルのあのカラー眉のものと迷ったんだけど、でもやっぱり私の中でじわじわ来たのこれね。はい、ルナソルのスタイリングアイゾーンコンパクト01番ナチュラルブラウン、こちらのねひたすらブラウンのグラデーションみたいなこのアイブロウパウダー良かったと思います。なんかね粉質とかはぶっちゃけ普通なんだけど、なんだろうこのグラデーションとこのブラウンのカラーかな、じわるね、あってよかったっていう風に思うし、なんとなく今年カラー眉めちゃくちゃ流行ってたけど、ちょっとなんか箸休めにナチュラルなメイクしたいなっていう時とか必ずこれがイップさんのねコンパクトを手に取ってたかなって思います。本当にね基本となってくれるようなアイブロウカラーが含まれているパレットだと思うので、なんかこう清楚なメイクというかカラーにね飛ばないようなメイクとか落ち着いたメイクを仕事上しなきゃいけないとかっていう方はこれ1個持ってると本当に、うん、助かるんじゃないかな。これ使っとけば安心みたいな、うん、そういうカラーだと思うのでよかったですこれは。うん、そしてプチプラアイブロウはこちらですね。スイーツスイーツのアイブロウワックス03番っていうカラー、私これ好きだった。下半期のベスコスにも確か入ってると思うんだけど、あのねアイブロウワックスでなかなかリピートするものはないですよ。私も今3色ござりますが、本当にこのワックスはとっ
ても天才的なフォーミュラで、今日は結構ね、左と右で緩急つけたかったので、結構シュッというような眉毛にするために、塗布する時にブラシに結構な量を取ってるので、ちょっとね濃いめに仕上がってるかなと思うんだけど、本当に薄めにつけてあげるとホワッとも仕上げられるし、このテールのところギャッとちゃんと存在感残したいよとかっていう方は、こういうねアングルブラシに取ってあげてシュッとすると、本当に綺麗なシュッとしたテール仕上げることができるし、本当にねナチュラルからグラムメイクまで広い分野で活躍してくれるアイブロウワックスだと思います。毛がねベタベタしないのもいいところ、これは天才。そしてアイブロウマスカラ、これもじわる。クレドポーボーテのジェルスルシルっていうアイブロウマスカラなんだけど、101番っていうカラーを私使ってます。これね一番最初使った時、いやアイブロウマスカラこんな高いのいる?みたいな感じで正直思って、なんかね響かなかったんだけど、使い続けているうちにすごくねじわじわ自分の中できたアイブロウマスカラですね。カラーはねちゃんと乗るのよ。なんだけどこのねブラウンのなんだろう、バランスちょっとね赤みがあるんだけど赤みにも傾かず、カラーの発色もするんだけど、どちらかというと眉毛一本一本のその毛の存在感を上げてくれるような、昨今すごく人気のカラー眉マスカラの要素とはなんかその逆行しているって言ったらいいかな。あのカラーも眉毛がこうカラーっていう感じに仕上がるわけではなくて、自眉の存在感をぐっと上げて、なんかこう美人眉を作ってくれるような、そんな眉マスカラ、さすがねやっぱねクレドポーボーテ違うなっていう風に思わせてくれるような眉マスカラです。じわるわこれ。特にこのコンビネーションはとってもねオフィスにも向いていて良いと思います。でプチプラのアイブロウマスカラはこれ良かった。下半期のベスコスにも入れたかな、ラブライナーのシグネチャーフィットマスカラのライチーブラウンでございます。最近のは本当にこのヘッドもね細くて小さくて使いやすいものが多いから、なんかそういう意味ではみんなあまり大差ないんだけど、このライチーブラウンっていうカラーがとっても良かったかな。うん、ちょっと赤みがあるようなアイブロウを作りたい時、でも赤みにはちょっと偏りすぎると困るとかっていう時にはすごく良いカラーだと思います。ちゃんとねブラウンの存在感がありつつ、でもねピンクとか赤とかにこう寄りすぎて、ほんとカラー眉みたいな感じになりすぎないのがとってもいいところだなっていう風に思った眉マスカラです。はい、いかがでしたでしょうか。ちょっとね前編はこの眉までで締めようかなって思っております。っていうのもちょっとこれ以上いくともう2時間以上になってしまいそうなので、はい、前編は眉までとさせていただきます。後編はカラーメイクをお伝えしていければなと思うので楽しみにしていてください。なんか皆さんのベスコスと被ったものあるかな。ベースメイクで皆さんのベスコスこれ使ってみてっていうものあったら、ぜひぜひコメント欄で教えていただけると嬉しいです。はい、今日も最後までご覧いただいてありがとうございます。今日の動画も何か皆さんの新春のコスメのお買い物の参考になったら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。